しもし、エリーよ。チェリーツリー銀行が泥棒に襲われてるわ。早く助けに行って。かなりの給料もらってるな。いくら払えば止まってくれる？ただで済むと思うなよ、この悪党の牛耳る町で。そう言えるのも今のうちだ。ジェイス、どんな調子？ああ、たった今逃走犯を捕まえた。すごいわ。それにタイミングもバッチリ。ちょうどレッドカフェの近くから通報があったの。ピエロが屋上に登ってたそうよ。きっと犯人グループの一人ね。違ったらどこかの子供の誕生パーティーが台無しになるな。すぐに向かう。さてと、例の警笛はどこへしまったっけ。あれをピーッと吹けば車の流れを止められる。お食事中のところ申し訳ないが、この中に銀行を襲ったピエロはいるか？まあ、そう簡単にはいかないよな。エリーに報告しよう。エリー、ピエロがどこにも見当たらない。大丈夫よ。通信端末のスキャナーをアップデートしといたから。レストランの屋上へ行ってそれを使って、近くに犯人がいればスクリーンに映し出されるはずよ。それから？あなたが逮捕するのよ。喉が渇いた。さーて、この暗くてパッとしない場所をもうちょい華やかにしてみよう。いい感じ。自分で言うのもなんだけど、実に美しい。はは。私もついに見知らぬ他人の花に水をやるようになったか。おっと、惜しかったな、兄ちゃん。ベーロベーロバー。そこで何やってんだ。この程度もジャンプできないのか。プロらしく仕事をしたいが、お前らが相手じゃそれも難しいな。ヒヒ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 ヒ
どうした?上がってこれないのか?来いよ、捕まえてみろ。ネーロベーロパー、ヘヘイ、あばよ。おい、ジャック、この豆の木を登ってこいよ。あ、悪い、ぶっ壊しちまった。両手を上げて出てこい。ああ、しまった。法の命により止まれ。俺は無実のピエロだ。追ってくるんだ。法の命により止まれ。さて、楽なのときついのがあるが、どっちがいい?楽な方で。仲間の一人に聞いたんだ。銀行強盗に失敗したら、奴は貨物船に乗って逃げる気だったって。これで快適な牢屋に入れるんだな。ああ、もちろんだ。ああ、確かに楽だったな。どうやって逃げたんだろう。泥棒は捕まえたの、チェイス。タイミングが良すぎだな。ああ、身柄を拘束した。それと仲間の一人が港へ向かったらしい。そいつも逮捕するつもりなの？まあスケジュール次第だな。そいつを捕まえたら電話して。足が疲れた。
りゃ参ったね。どうやって中に入る？他のバカがまたゲートをぶっ壊しやがった。おっと、ナナ、おい、一つ頼みがあるんだが、あのゲートを開けなきゃならない。もちろん喜んで。助かるよ、ついてきてくれ。ちょっと失礼。あの貨物船にはどうすれば乗れるんだ？簡単さ。俺が口笛をピューと吹けば、ラリーがクレーンで運んでくれる。すごい。ただし、昼飯を食べ終えてからだ。わかった。飯はないんだけどな。なぜなら、カモメにサンドイッチを盗まれたから。はぁ、俺が探してこよう。いいか、俺のサンドイッチだからな。サイズは普通のサンドイッチと変わらない。中にキュウリが入ってたら、俺のサンドイッチじゃない。中にソーセージとジャムが入ってたら、俺のサンドイッチだ。あ、ちょっとグロいな。俺のサンドイッチ俺のサンドイッチだ。ラリー、こいつを船に乗せてやってくれ。了解です、ボス。ただの警察じゃない。今日の俺は絶好調だ。悪いけど急ぎの用があるんで。法の命により止まれ。ピエロどもは捕まえたのか？ああ、所長。ならオーバーンベイブリッジの通行止めを解除しろ。ルーキーどもがめちゃくちゃにしてくれたから、これ以上悪くはならん。いや、お見事。それにあのピエロ強盗どもを逮捕できてよかったじゃないと。もしかしたらメディアサーカスが待ち受けてたかも。メディアサーカス？だってあいつらピエロの格好をしてたでしょ。サーカスのピエロみたいに。電源入ってる？
イスさん、運転できますよね。助けてください。任せとけ。君は左から前へ進んで、君はバックして右、君は左から右、もうちょい左、君はそのまま進んでくれ。あっちにだ。ああ、すまないが車を貸してくれ。君は相変わらず綺麗だね。そうやってごまかさないでくれる？あなたのせいで名前を変えたのよ。髪の色すら変えさせられたんだから。前と同じに見えるが。同じって、もう今からパパの家に行くの。挨拶が済んだらレゴシティともさよならよ。また会えるかな。お断り。